うわこれはまたすごい、すっごい写り。ちょっと過ぎたかな。だいぶ過ぎとるねこれ。だいぶ過ぎてるけどちょっと残ってると。ああいい匂いするねこれ。ここあたり。なんという匂いが。ちょっとね一個いただけもんやろうかね。お一人様一個限りお食べくださいと書いといていただければね。ダメですかね。こんな大きな木がこれとかあった。夏みりん。これ普通のリンゴが結構大きいね。ちょっと下に落ちたのがあるからちょっとかじってみるか。あ、渋いな。とっても食べられる内容じゃない。渋い。甘いけどね、ちょっと甘いですけど、ちょっと甘さがあってほとんど渋み。ちょっとかじってやったり。まあそのほら絶対美味しいわこれ。絶対美味しい。ご来園の皆様にお願い申し上げます。展望回廊では一部散策道の上を通っている場所がございます。マジかこれ。これもリンゴか。下に1個落ちたのがあるからね。下に1個落ちたのがあるから1個いただいてみるけど、ちょっとかじってやってみてみる。ようやくついてるかわからんけど、これちょっと。あ、うまいな。
うまいね、これ。本日のご来園誠にありがとうまいね。うございます。ごゆっくりとお楽美味しいしみくださいませ。오늘은 독수리 하나가이로를 수련하셔서美味しかった。 감사합니다. 손님 여러분께 안내 말씀드립니다. 해당 입구 옆구리는 레스토랑 한가입니다. 結構入れますね。虫歯になるぜ、これ。甘いから。いや、カメラをもう手に近づけるとダメだね。いないか。いや、もういないね、もう。チャンスは一度限りじゃない。こんにちは。ご苦労様です。うん。